それでは本日のアスレティック TV ゲストに田中俊則選手と上久保選手に来ていただいてクロストークとなります。今日はよろしくお願いします。お願いします。お願いします。まあ、この2人に関する、まあ、共通のキーワードとしては高校サッカーがあります。で、田中選手は三重県の四日市中央工業高校で、上久保選手は市立船橋高校で、プレーされていたということで、まあ、どちらも高校サッカーではすごく名門校ということで、まあ、多分相当練習とか、まあ、指導っていうのはきつかったと思いますので、まあ、今日はまあ、アスレ高校サッカー選手権、練習が一番きつかったのは俺だと題して、まあ、2人の高校時代のエピソードに迫っていきたいと思います。ではもう早速どちらからいきましょうかね。トシ君。え、トシ君。じゃあ年上の田中選手から、はい、まあ、あの普段の練習でもいいですし、まあ、合宿とか、まあ、そういったもののエピソードでもいいので、まあ、その中で、はい、これだけはっていう何か思い出があればそれについて。そうですね、なと、はい、本当にきつかったっていうのを挙げればキリがないんですけど、まあ、まず40校名物の合宿があります。インターハイに行けば基本行われない、スケジュール的に行けないんですけど、じゃインターハイを逃した年に、まあ5日から4泊5日から6泊7日、最長6泊7日ぐらいの砂丘合宿。砂丘？はい、砂丘合宿。それどこで？静岡にある中田島砂丘っていうと結構大きな砂丘なんですけど、まあ、そこで多い時は4ブレン。4ブレン？4ブレンですね。まあ、早朝走りに行って帰ってきて、ご飯食べて、で、そこからバスに乗って、宿舎からバスに乗って砂丘に行きます。で、ただただ走る、まあ、リレー形式だったり、まあ、個人のタイムトライアルだったり、まあ、いろんなメニューがあるんですけど、あの、まあ、ただ走る。で、まあ、帰ってきてご飯食べてちょっと休憩して、またバス乗って、で、また砂丘に行って、また違ったようなメニューをひたすらやると、で、ご飯食べて寝る前に全員一つのフロアに集まって、筋トレをすると、はいはい、っていうのが、まあ、5日から7日間続くと。ずっと？ずっとです。毎日？毎日まあ、そういう合宿があって、まあ、大体最初に200m ぐらい下って 200m 上がるような、こういう坂があるんですよ、砂浜で、はいはい、それで、30本走るんですけど、30本、まあ、大体5人ぐらいそれがまあ名物の、これはという。え、でもそれはあれだよね、インターハイ出れたら回避できるんだよね。そうなんですよ、僕の時は1年生と自分の年3年生の時にインターハイ出れなかったので、まあ、2回経験してるんですけども、それはもう多分死ぬまで忘れられないこれあれだね、結構もうインターハイ負けた瞬間にそれが頭をよぎるんじゃない？いや、よぎります幸いにも、あの1年生と3年生インターハイ出れなくて、でも両方の年で選手権はベスト8まで行ってる。ああそうだ。で、2年生の時にあのインターハイ出て、そこに行ってないんですよね、砂丘には。でも選手権県予選の決勝で負けるっていう、選手権は出てない、そうな、まあ、どっちが良かったのかなって考えたら、ね、やった方が終わり良ければ全てを知らないですけど、まあ、行って良かったかなと。まあ、で、まあ、日々のトレーニングでは、やっぱ一番しんどいと思ったのは、公式戦である練習試合をして、雨の日でグラウンド土だったんで、僕らとしてはぐちゃぐちゃの中2試合した後に、あのグラウンド100縦100、横60ぐらいだと思うんですけど、100周、縦ダッシュ、100メートルダッシュ、60メートル上部、縦100でダッシュっていうのを200本、に試合したんで。200本だから走るだけで大体2時間ぐらいあるんですけど雨のぐちゃぐちゃの中それはもうやってられるかと思った。あとは、
キーパー独特のトレーニングで、やばいのがありました、鉄球投げられるとか。この生身じゃ練習させてもらえないんですよ。どういうことだ。3キロの直球を着せられるんですよ。ああ、ドラゴンボールの世界です。もうまさにそんな感じ。まあもちろん全部が全部じゃないですけど、まあそれで来て、こうひたすらジャンプしてキャッチングとか、あとは3分間とりあえずシュート打たれっぱなしで、それを飛び続ける。はい、普通だと違うけどゴールでかいんで、やっぱ端から始まれたら結構あるんで、それをひたすら走る。守り続けるみたいな。高校サッカー雨でも全然練習するんで、で土なので、でサッカーってやっぱ長ズボン、長袖着て、で雨で土でさ、もうそれだけでめちゃくちゃ重いですよ。その中でやる練習もやっぱきついですよね。だからまず高校入って2ヶ月で15キロ痩せました。2ヶ月で、まあ、でもキリがないですね。そうそう、一軍の話聞きますか。そうですね。走りとかだったら全然、多分4中高とか多分話聞いたら全然きついっすね、正直。ただなんか僕ら選手権を3回その3年間で3度で出て、ただインターハイが1年生の時だけ出れなかったんですよ。でもその代って全国大会優勝してて、選手権の時は、でその時ベスト4で負けてるんですけど、県大会で、で、ちょうどアキラのマクソと試合してて、で、最開始に先制点を取られて、でもそのままずるずるいって負けちゃって、で、そこから地獄の日々の始まりで、夏は普通インターハイ出るとインターハイの応援で行くんですよ。まあ走りはその中であるんですけど、その年は行けなかったから合宿が2回あったんですよ。インターハイに行けなかった分を校内合宿っていうのがあって、で結局まあきつい練習をするんですけど、一船ってインター最後のインターバル走を、なんかまあ10本まあゴールラインからゴールラインまでタイム制限があって走るんですけど、全員入れないと終わりじゃないんですよ。でそれも本数って紅白戦とかそのゲームでの勝敗によって違うんですよ。例えばB チームの先輩たちは、勝ったから8本とか、俺らその時1年生チームだったから、やっぱ簡単に負けて12本だったんですよ、でも入らないと1本消化していかないから、全然減っていかないんですよ。でやっと終わったと思って、やっと終わりましたって言うんですよ、最後走り終わった後に。パッて客席見たらまだいたっていう。スタートしてないやつがいたっていう。そう。でそれをみんなで両手を持ちながら引っ張っていくっていう、そういう感じでしたね。それはあるある、あるあるだよね。両手を引っ張って走るっていう。そうだ、そういうのだったらまだいいんですけど、やっぱ急にコーチの機嫌によって走りになったりするから、それがなんかやっぱストレスというか、あれでした、大変でしたね。いやいや、ほんとブラタイで走ることとかもあったから、最初のアップのブラタイの声が小さいとか揃ってないとか、そういうのでいきなり始まったりするんですよ、そういうのって。で、水飲んでて集合がみんな走って行ってるけど、遅いとか言って、全然遅くないのに、走りとか言ってお前集中してねとか言って、そういうのがやっぱ理不尽なことがやっぱ結構きつかったっすね。走りというよりか、心構えやね。そう、いつ来るかわからないから、本当に。じゃあ記録会みたいなのがあるわけ、その測定みたいな、その走りに関して。いや、ないっすね。それない。とりあえずもうトレーニング、そのフィジカルのトレーニング一つが、やっぱりタイムを基本取る、でタイム設定されて入れようと。だいたいこいつは走れるとか走れないとか分かるじゃないですか。それをさっきから言ったように、もうそいつを最初からもうサポートするじゃないですけど、結合したりとか、もうあるよね、隣にいとけみたいな、もうあいつの隣にはそのタイム設定があって、それに対してギリギリのやつと余裕のやつがいるんで、余裕のやつにちょっとこいつ見とくんで、でもうとにかくもう連帯責任、ほとんどが連帯責任になるんで、まあそれでやっていくっていう、だからそこでチームっていうのは確か
やられたのかなって。まあまあまあ。で、なんかその、まあ、チーム全体にはそれとして、なんか個人的に、だから監督なのか、まあ、コーチでもいいけど、その、対、自分とのなんか、思い出みたいなのがある。あります。こういうのでやってた。最初に、入学して15キロ痩せたって言って、うん、最初にそのキーパーコーチに太ってたから、うん、まず飲み物は水、うん、お茶、うん、牛乳、うん、で 100% のジュースしか、うん、飲んじゃいかんみたいな、うん、お前は、うん、でも食事はしっかり3食食えってやって、うん、たら15秒痩せたんですよ、うん、だからでも僕本当に甘党だったんで、うん、それはやっぱ中学校から高校入った時は苦痛でしたからかなり、あそれはやっぱみんな好きな飲み物飲んでる中自分は飲めなかったんで、はいはい、それはきつかった、はいはい、プレー面ではまあいろいろありますけどね、うん、やっぱバックパスの処理ミスったらとりあえずコーチが外から暇使うなみたいな一人だけもうプレー参加してないみたいなお前止めとけみたいな来たボールだけ止めとけみたいなそれはもうメンタル的にかなりショックっていうか、うん、きつかったです、うん、キーパーいるもんと思うなみたいないろいろ言ってるんですよ俺にじゃなくて1年生の時ですけど、うん、神はそういうのある？いや、ないっすかね。いや、ありました。合宿の時に、うん、3杯大盛りで食わなきゃいけないって言ったら、うん、でも練習きついから食べれないじゃないですか、うんうん、2杯で終わらせたことがあっていやもう無理だと思う、今日は絶対無理だと思う、思ってそれをコーチにバレるっていう、うんうんうん、でもみんなこう3回行くわけだから、うん、25人ぐらいいるから、うん、結構何回かこうやって行ってると、うん、なんか1人だけ1回そうやってもバレないかなと思って案の定バレたすごいね。めっちゃ風当たり厳しかったです、そのコーチの。絶対チェックしようこれから、それ厳しい。そっからちゃんと食うようにしました。うんあそんな、だからそういう練習の中で多分そのまあ、コーチとか監督がだからどこまでそれに目的がというか意図があったかは分かんないけど、またその監督コーチ側とは違って選手たちからしたらその受け取り方って当然違うじゃん。その今言ってみたら体力が十分だと思ってた。でもこの中で強いてすごく前向きに捉えるならこれが鍛えられましたとそれがあってよかったなと思うことっていうのは何なの？もう本当にすべてやっぱりやらされてる、うん、でもやるしかない、うん、もう前向きにやるしかないですよね、うん、絶対やるんだからっていう、うん、もう本当に何があっても前向きにこれ終わったらじゃあ飯が食えるとか、うん、帰れるとか、うんまあ、なんかこれが終わった次のことを考えて、うんはい、もうとにかく前向きにやるときは、ね、盛り上げて、うん、っていうのはもうみんなついたかなとメンタル的な要素っていうのは当然すごく伝えられるね、あとは単純に僕もともと走れなかったんで、うんまあ、それがもう数ヶ月したらみんなと同じようにじゃないですけど、うん、タイム設定があって、まあ、そこに行くぐらいは走れるようになったんで、うん、体力面のところでも、うん、やってなけれやってなかったのとやってたのと違うと思って、うんまあ、やってよかったかなと、うんうんまあ、自信にもなるしね、そういう努力したらこうなるんだっていうね、まあ、あとはだからさっき斉藤も言ってた仲間を助けるそういう協調性みたいなチームワークは最初は僕は助けられてた身なんで、うんうん、助けられてで自分がちょっと体重落ちて走れるようになったら、うんうん、助ける方もあるっていう感じです、うん、どうなんだろうね、そういうところまで含めて狙ってんのかね。いやでも助けろっていう声が助けろっていう声はある、うん、じゃあ意図してるのかね。いや、なかったっす走れないやめちゃでもさ助けちゃダメなわけじゃないでしょ。じゃないっすよね。そういうことも言っても言わないっす、うん、逆にそう、まあ走れねえな終わってんなみたいな感じっす。上の先輩がね、走れねえなみたいな、すげえ、なんだろう、そう言われるよ。いや言われるよ。いやでもそれだから打んじゃねえよ。そうだからなんかもう走らないとやばいみたいな感じで、組んじゃねえよって思いました。俺やっぱでかかったんですよ、肩幅、うん、
遠征とかバスで行くじゃないですか、うんうん、でやっぱり3年生がバスに乗って、それある2年生に乗って1年生が飲むんですけど、行く頃にはもう助手あの要は2人席の片方か、うん、補助席、補助席しかないんですよ、うん、けどなんか状況的にまだ後ろに人がいたら補助席乗れ座れないじゃないですか、うん、だから誰かの先輩の横に行くんですよ、うん、先輩の顔やばい、お前くお前だけは来んじゃねえよ、いやそれめちゃありますね、で座ったらお前かよみたいないやそういうのはもうだから毎回遠征の朝は嫌でしたね、うん、でもあの無言のプレッシャーはあるよな、ある相当ある、座っていいですかみたいな、でもまあそれはじゃあ自分が上になった時はやってたんだろうなっていうのがいやいや俺はもう座っていいよって言ってた、でも俺は上になるとやっぱ来たがらないよねそれは言えで俺だったらもうだ席も半分ぐらいないもん、いや違う、今もだって新幹線でもそうしてたら確かにそれありかなって本当に無条件にあの、まあ、噂レベルでもいいし、なんか外から行ってこの高校には行ってみたかったなと、もし選べるなら他の強豪校にあるありますか。いや俺それは、うん、そのなんて言うんだ、単純に自分が行きたかったってだけですか、うん、ああ俺はあの一応ジュニアユースがジェフだったんですよ、うん、でユースに曲がれたから、うん、どっちかっていう話、うん、あまあ で、はい、でも俺は小学校から一応行きたかったから、うん、まあその時は一応なって即答したんですけど、やっぱその話聞くじゃないですか、うん、ジェフ、うん、すげえ楽なんですよすげえ楽にサッカー楽しくやってる感じなんですよ、うん、だからやっぱりジェフのユース、もしあの時戻って、うんうん、もう一回あれするんだったら、うんうん、ジェフのユース行きたかったかなって感じですね、うんうん、自分は、うん、それでもジェフだったらさ選手権っていうものはない、あそうだよ、そうそうそう、だからだけどその知ってて、うん、その3年間を知ってて戻るんだったら、なるほど、ね、そうジェフのユースに絶対行ってるから、うん、っていう感じですかね。トシは僕も岡美と一緒で、あのやっぱ高校の選手権っていうのはやっぱ小学校は、ね、中学校からは考えるようになって、うん、それだったら四中高ってのもずっと思ってたんで、うん、あ四中高行って高校から何もないんですけど、うん、やっぱり行ってその3年間を経験してるんで、うんうん、とりあえずやっぱ女の子がいる学校行きたかったなうん、そう、トシ君だけ少ないんだよね、全然あ一応共学工業高校、工業高校で共学なんですけど、うん、3年間クラス替えがないんですよ、うん、で、僕はあ機械科だったんですけど、うん、クラス40人中39人が男、うん、女の子一人っていうのが3年間続いたんですけど、その女の子女の子で多分いろいろ大変だったと思うんですけど四中高以外に他三重ってじゃあどこが連れてかるの。昔は、うん、あの四強って言われるのは全部工業高校だったんですよ、うん、四中高、うん、四日市工業、うん、津工業、上野工業っていうがベスト4に行くような、うん、でも今はヤンキーのあれじゃないでも工業で今は三重校とか、うん、開成高校とか、うんうん、私立ですね、うん、私立が、まあ、まあ強く力をつけてきてるっていうのはあるんです。いや全然だから四中高以外見えよってあんまり、そうですね、だからあの木田がいた岐阜近くで岐阜工業となんか四中高っていうイメージがあるね、あの辺は。別にその四強と言われる他の高校に行きたいっていうのはなんか そこになんか惹かれる、惹かれるっていうか羨ましいなと思う部分の要素があるとかっていうのはない。サッカーで見たらないですね、うん、やっぱりサッカーで言えば40個いってよかったなと思います。うんうん、3年間経験しよう、はい、はい、っていうふうなところで今日のアスレティック TV はまあここで終了となります。どうでしょう今日のこのコーナーの感想は。いや本当に楽しかったですし、いや僕もっと内船走ってるもんだと思ってたので意外に意外でした、うん、はいはい、それがもう率直な感想ですね、うん、もっといろんな武勇伝聞けるかなと思ったんですけど
や、まあこうやって言葉だけでね説明するとなかなか難しい。その365日こう記録つけて映像があったら意外とお前の方がやっぱ走ってんだって確かにそうですね、なるかもしれないけどね、はい、まああとは高校から結構もう日が経ってるっていう確かに大学も確かに忘れてること多いよね、忘れてることはあると、うん、ていうか本当に死ぬこと忘れへんから。そうか、確かにファミコンって選手がいや、気持ちよくこの走りはやっぱきついなとさっきよね、はぁ、うん、そうっすね。でもなんかやっぱこう話しててやっぱ今がどれだけこう恵まれてるかっていうか、うん、まあそういうのがあるからやっぱりあったから、うん、やっぱ純粋にこうボール蹴ることの楽しさっていうのをこう、うん、やっぱり見出せるのかなとは思いました、うんうん、また違ったところだったらこうやってサッカーの楽しさってもしかしたら気づけなかったかもしれないし、うんうん、それがやっぱ一番でかいですかね、うん、はい、なるほどね。じゃあ今日のアスレティック TV はこれで終了となります、視聴者の皆さんぜひ、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。またコメントの方も受け付けておりますのでどしどしよろしくお願いします。はい、ではこれからもアスレ、そして F リーグの魅力をみんなで広げていきましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。